FM Naha. Your radio station.こんばんは、お久しぶりです。よろしくお願いします。心地の1日だけのオリジンアワー始まりましたよ。よろしくお願いします。ラムシャンの代わりですよ。言わんでいいよそれは。いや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 、やってきましたよ。はいはいはい、初めてですね、ここね。僕はそうなんですよ。沖江通りは初めてですね。はい、でまた、うん、イビちゃんと一緒に心っちでやるのも初めてなんですよ。あ、意外と初めてですね。そうなんですよ。俺岸本とは絶対ラジオは絶対やりたくないと思ってたから。いやいやいや、相方だよ。相方だけど、相方だよ。全然喋れない人2人になるよ。あ、そっか。ともきー、ともきか、ともき来てくれ、お願い。ともきかちょめのすけね。どっちか欲しいですけどもね。はい、はい、始まりました、よろしくお願いします。何年、はい、あー、何何、何年ぐらい前ですかね。もう僕がやってたのは7、8年ぐらい前の水曜オリジンアワーのパーソナリティです、僕は。お、自分は2ヶ月ぐらい前にピンチヒッターみたいな感じで、はい、ベンビーさんのオリジンアワーでちょっと1ヶ月ぐらい出させてもらった。こっちに来てるんですよ。あ、じゃあ先輩たちは。うん、そう、俺が先輩だから。はいはい、わかりました。 あれもう飽きてる。もう飽きてる。わかりました、よろしくお願いいたします。いやいやいや、2013年までやってますね。13年、2013年の1月まであなたが。あ、6月ぐらいですか、じゃあ。あ、6年前。あ、そうだね、6年前か。そうだ、福井に行くって言ってからね。うん、仕事で。そう、しんとすけにラジオ撮られて水曜日撮られて、はい、で、なぜかしんとすけのラジオのヘビーリスナーになるという、僕がね。そう、毎日聞いてますから ね事務所でもほぼ毎日聞いてますからね。お母さんに怒られますから。あんた、なんでこればっかり聞くの、他のラジオも聞きなさいっつって。事務所の稽古で趣里見たら、あ、本物だって言っちゃ言うんですよ。いや、もう完全にお客さん目線でそうやってるんですよ。俺全部、もうほんと全部聞いてるから。へー、なんかやってほしいわけよ、水曜オリジンアワークイズ。俺多分ね、10問中7問ぐらい答えられると思うな。へー、何ちゅうの、趣里がどういう風な髪型したでしょうとか、なんかケイジャー様この後なんて言ったでしょうみたいなクイズは俺7、8問いけると思うな。8割ぐらいいけると思うな。すごいな、もう噛んだシーンとかちゃんと録音して俺に聞かすからね。そう。趣里のこれ聞いてっつってな。そうそうそう、そんな感じでやってますよね。はい、ちなみに、今月3月なんですけども、はいはい、何の日か分かりますか。3月何の日か。3月は、3月、3月、まあ、3月何日は何の日、うん、3月っていうよりもう3月だね。もう3月、まあホワイトデーとかありますけど、何の話をしてるんですかね。今回ですね、ココロッチ生誕8年目でございます。あ、そんなにやってる。そう、まあココリッチの時代もあったんだけど、うん、まあそれも合わせたとして8年やってます。全然成長しないでおなじみの岸本さんじゃないですか。いや、成長はもう退化してしまったからな、トモキ1回入れて。そう、トモキ1回入れたもんだから、トモキがちゃんと喋るもんだから、うん、あ、俺大丈夫だと思って。大丈夫だって出ましたね。シムケンさん出ましたね。大丈夫だ。そうだよ、岸本が退化してるんですよね。そうなんですよ。だからもうネタの作り方とかもね、うん、もう大幅に変えていかないといけないというかね。もう、まあ、もうアドリブ、もうほぼアドリブでもうライブをやらざるを得ない。あ、まあ一応確かにそうなんですけど、今のネタの、構成がもう岸本がネタを作って、うん、でもうネタ合わせ一切しないで、うん、本番俺がただ突っ込むっていうやり方。そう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 、スタンスですからね。そうなんですよ、もう俺本当に嫌だ。俺心配性さ、まず、うん、かっちりやりたいわけ俺。わかるわかる。
本当にしもう死ぬはずよ俺なんていうのなんか寿命が本当に2年は縮んだと思う。だから一番最初の時とかは、うん、あのネタ合わせも、まあ、2人で2時間ぐらい合わせてから前日に、うん、そうで、本番やったね迎えてたわけなんですけども、うん、一番最初ねあの、はい、コンビ組んだ時に、うん、ひびちゃんが俺に、うん、もう絶対怒らないよと、もう言いましたっけ、うん、ネタ合わせの時とかはもう2ヶ月間はとにかく怒らないから、はいはいはい、お前の好きなようにちゃんと うん、やれよっていう話をしてたんですよ。はいはい、いい話。そしたら、うん、3日後ぐらいのネタ合わせの時にめちゃくちゃキレてましたいやそれはでもお前のポテンシャルがそうさせてるんだよ。うんうん、ちもうあの時俺基本怒らない人だよ。基本怒ってるよ。だからお前に引き出されてるわけその怒りを。あ、そうなので俺こんなに怒る人なんだと思った本当に、もう切れるさ、もう狂うさ俺なんか、うん、なんかお前ってなるさ、うん、ごめんないつもんな後から考えたらあんなに怒らなくてもよかったのになとは思うんだけど、やっぱなんで震えてるわよそんなに。違う、もうひびちゃんが怒り出すからあれまたやってきたと思って。いやいや基本的には怒らない人だったけどな。2ヶ月ぐらい、うん、2ヶ月目ぐらいのライブの時は、うん、あのネタ合わせしてて自分があまりにもできないから、うん、お前こんなに喋れんかったらもうお笑いやめれって言われてから、うん、言ったな。何回か怖かったよあの時。だから俺はそれ以来ひびちゃんのことを、うん、地震雷火事響きって言ってるわけよ。あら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 、何があらあらで何それ。岸本さんね、何おすべりで、もう一番おすべり大学を卒業してますからねおすべり大学大学院を、いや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 、卒業してますからね。してません。はい、何するとこだばおすべり大学今自分で作ったからね。何するところなの。だからあっちは基本的に、うん、台本を書いて、うん、みんなに披露するところ。さすがっすねあのひびちゃんの悪いところだよ自分これもうあのリスナーさんにやっていきましょう。もうお題ください。あ皆さん、あ、何でも滑れる岸本がいるんで何でもいいです。こんな車は嫌だみたいなね。あ、こんな人は嫌だ、もう全部滑りますから岸本さんがね、よろしくお願いしますよ。いやー、はい、だけどひびちゃんの、うん、もうここ2週間ぐらいかな、何あの怒る時の、計算してたわけ。どんな時に起こるか、何回起こるかっていうのをここに週間、癖をね。そう、うん、まず意外にネタ合わせで23回、うん、いやお前そんなことばっかりやってるからネタ覚えられないんじゃないの違う面白いのにひびちゃん怒ったらもうあれ国は怒ってるやつだと思って。いや国は怒ってるやつじゃないネタをそういうとこじゃない。なんか岸本さん、いや全然覚えないからなまあまあまあ、でもう怖いもうやめて。もうだけど結構練習してもひびちゃん結構本番飛ぶ時多いからね。いやいやいや、セリフ量いいわけいやいや、セリフ量が本当にあれですから。本当にまあ多いからとか。そうですよ、よろしくお願いしますよ。そこは加味してください。あー、オッケーです、わかりました。で、すごい弱さで、あ、何その次にマイクにちゃんと入れなさいよあなた、はい、で、その次に、はい、何でもない時に起こる。あ、これはびっくりするよな。これ、そう、今日もなんか車バーンってからやったり、わかる、うん、俺になんか唾かけたりしてたさ。唾はかけてない、待ってペペペペペッってから、唾はかけてない今日はかけてない今日は前回、前はやって前回、そう、あの細かい唾よ、でもまあまあ、切りぐらいのね、うん、まあ、細かい、いやでも唾だよでも唾は変わらないよ。なんでかな、あれなんで、あれ岸本と言ったら本当になんかうんって歯食いしばって、うん、怒るな、あれなんね。俺もわからないよ、めっちゃ自分のあれ性格だよ。性格なのか、俺本当に基本そんなに喋らないし、うん、怒らないし、はいはいはい、笑わない人だったんだけど、うんうん、お前のせいで全部開花した、もうこれ全部すごいよね。だから何かしらの才能があるんでしょうね。マイクに入れる、ああ、違うびっくりしてるわけ今そんなに必死ついて、ビビってるんで今。あれここですか、でもよかった。で、一番怒る時が、はい、お腹空いてる時。
あーこれ機嫌悪くなるな。これここ2週間かな、うん、63回ありました。お腹空いてるって。本当に本当に、ま、嘘だよ。いや本当に事務所とかで腹減ってきたな、いろいろしてきてさみたいなこれ 1? これ こういうのが 1, 1、うん、そうそういうのを数えていくともうやばい。わかりました、ありがとうございます。直してください。わかりました。はい、ね、そんな感じでね、ふわふわしてるな。ここですか。でも、はい、いつも聞いているシントスケのオリジナルを聞いてるここでシントスケとケイジャー様はいつも楽しそうに喋ってるのか。じゃあ大城くまさんがいるところはもうシンがいるところなんだ。あーそうなんだ、そうですか。どっちが随所さんですか。あこっちがか。あーデジ聞いてるね。デジ聞いてますよ。あだからシントスケのオリジンアワーで、うん、なんかネパール、はいはい、行くって分かる？分からん。分からん、うん、ネパール行くって言って、うん、25万ぐらい集めないといけないらしいわけ。はぁ、そうで俺もうめっちゃ聞いてるさ、うん、絶対いくらか募金はしないといけんさ。おもう気持ちは、うん、気持ちは本当の気持ちは、うん、4万払いたいわけ。本当はね、気持ちね、うんうん、でもそういう財力体力がないさ俺、もう1万円財布にあったらみんなにおごっちゃう人だから年から年中あのお金がないない芸人さ、ない芸人、まあはいはい、だからもうリアルに言うと、うん、もう1万おお。ただ1万は今ないから、うん、あの1000円を10回でローンで払っていこうかなというふうに思ってますんで。いやカード持ってこないといけないよ、はい、ローンだったら。はいじゃないよ。はいじゃないよ。これはいつ行くのネパールは。いつ行くんですか。今でしょ。これ言わんと怒るわ。怒るんすよこれも。怒るよな、うん、なんでかな。言いたくないけど行っても怒る時があるからね。行っても怒る時あるよな。行っても怒る時あるよ、うん、はっしょ面白くなさよみたいな。でもあれタイミングとかなんか声量があんまり面白くないんだよ、ね、岸本さんの。もう意味がわからない。自分のさじ加減さそれ。いやそうそうですけどね。で実際にいつ行くのこのネパールには。来月とか再来月とか。いつ行くんですか。今でしょ。やばい始まった。いやいや1年後くらい。1年後ですか。1年後くらいに、まあ、まずはあのある程度たまったら行く。じゃあ俺も1万円払わんといけないや。なんでいいよ。やいいよいいよ。払うよ俺。なんで俺はめっちゃ聞いてるから払いたいんだよ。じゃあ俺は大好きだから払いたい、うん、ラムちゃんのこと大好きだから。あじゃあスポンサー3枠やれ。あったか弁当で、うん、なんかロゴ作ってもらえ T シャツの。あ それでいいんじゃない。なんかあいやネパールにあったか弁当を届けて広めて全く意味ないっていうね。いやいやいや、あの事務所のライブに出しているスポンサー代をちょっと渡そうかなと思って。はいそんな感じで。まずお前スポンサー代払え。まずさっきも言ってたけどブーキーや。今日までだからちゃんと払うのは。今日までにちゃんと払えばいいわけだから。なんかお母さんからスポンサー代もらうんでしょ、うん、もらうよ。1万円もらう。はいはい、一回取ります、はい、受け取る。領収書とかも受け取 る、そしたら封筒入れる。車乗る。どこ行くの。一旦お酒買いに行きます。それでその1万円で、もう9000円とか8000円ぐらいになるわけですよ。なるよや。お前これダメ、横領に近いからな。これこれ本当ダメだからな。代表が訴えたらお前負けるから完全に。え、うん、負けるかな。いや負けるよや。負ける負けるよや。そうかな。一枚まずお酒買うの。そうそう。何買うの。ザンクロ。ザンクロをまず買って、まあ買って、まあアルコール買って、で、うん、まあチューハイとか買います。あチューハイも買うんだ。でチキンとかも買います、うん、で残り8000円ぐらい余るわけじゃないですか。余るって何だ。余るって何。もう余るわけよ俺からしたら。いやいや渡さんといけない、貯めないといけないじゃなくて、もう余るわけよ俺からしたら。よっしゃ。まだあんなに買ったのにまだ8000円もある。そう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 。もう幸せだと。そうだからその時は友達に飲みに行こうって誘うわけよ、それで大体8000円なくなるから、もうこれでいつもテンパるわけよ事務所来る時。そうそうそう。だからたまに事務所の稽古をサボるというね、代表から逃げるために。今はそんなになくなってますけど、まあ、今はまあなくなってますけどもね。大変だな。もう使わないといけないんだお前の中では。もうお金があったらうわーってなるから。あそうなんだ。やばいやばい、これはもう使わんと。ちょっと神様に申し訳ないみたいな。お金の神様。そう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 。だってお金は天下の回り物って言うでしょ。あもう回さないといけないんだ。そうそうそう。バカやしお前。
どういうことだろうね。まあまあまあそういう感じでね、ちょっとお金の使い方もね考えていきます。考えていこうよ。はいはいはい、はい、もうお腹すいた俺。怒るのよまたして。お腹すいたな。またこれで怒るんだよ。なんか誰かに電話してからなんか買ってきてもらおう。こう誰かに誰かに、だ事務所、お城さんちょっと電話してもいいですか、誰かに。誰かに電話して持ってきてくれるかどうか。ジャーリーとかがいいんじゃない。ジャーリー、プリューシュンあたり、うん、もう本当にお腹すいてきた。事務所いるかな。何が食べたいの。何が食べたいの。カップラーメン。ちょっとジャーリー本当に電話していいですか。電話してみよう。先輩の方がいいかな。あ、ジャーリー取らなかったらちょっと先輩にちょっと挑戦しよう。これすごい挑戦だな。あ、すいません、ありがとうございます。ありがとうございます。今、ね、もう本当お腹空いたらもう俺、ね、何もできなくなるから。はい、はい、こっちこれさせばいいんですか。おお、すごい、ね、すごい。携帯って今本当にすごいね。あ、ジャーリーから今電話かかってきた。あ、ちょうど。うん、すごい。取っていいですか。取ります。もしもーし、聞こえるかな。もしもし、聞こえる。もしもし、繋がってない。一応もしもーしって聞こえるし。もしもし、聞こえるよ、ジャーリー。あ、聞こえないね。聞こえない。あ、はい、もしもし。もしもし、ジャーリー。ジャーリーのせいだからね、今の。うん、うん、そうだよ。はぁ、うん、そうよ。あのさ、ジャーリー、あのさじゃないし、なんすか。ごめんね、今何してんの。今どこにいる。まず、いや、今事務所います。あ、いる。おお。今ラジオしてるわけ。うん、はい。お腹空いたわけ。はい、なんか買ってきてごめんね。嫌ですわ。お願い、本当にお願い。いい？でもお願い。ケーキ。あれなんですよ、いろいろやってることがあるんで。いや、それはいいから。ダメ？ネタ見せなんです。あ、そ、何？ネタ見せ？あ、でもなんか、うん、すみません、デコニさんが、うん、岸本さん昨日貸したライター返してて。いや、お金も借りてるし、ライターも借りてるばや。岸本さん、すいません、はいはい、うん、出前どうこの前に、うん、この前僕の車でお酒飲んで捨てたカンカンだけ拾ってもらった。飲んだな。いや、お酒も飲んでるば。じゃあもうジャーリー無理なのね。すいません、ちょっとマジ無理。いや、だけど芸人って来れないっていうのが芸人なんで、うん、どういうこと。来れないって言って来るのが芸人なんで。、うん、まあね、来るかもしれないですよ。ジャーリーちょっとごめんね、うん、ありがとうね、よろしくね。よろしくね。うん、ごめん、ジャーリー、ギャグもごめんなさい、ギャグもらっていい、うん、お願い。ごめんなさいね。ギャグじゃ見えないやし、うん、え、見えないやし、こっからお願い、なんかギャグ。見えないギャグもいっぱいあるさ、うん、何ギャグがいいかな。じゃあプリウスギャグもらっていい。プリウスギャグもらっていいじゃん、ごめんね、うん、プリウスギャグですか。ブーみたいなのから始まってもいいしさ。お、いいじゃない。あ、よし、目的地に。ダメでーす。じゃあねー。はーい。バイバイ。最後噛み落とした。ちょっとやっぱりね。噛んだらダメよね。噛んだ。そこ一番最後ダメだよ。やっぱ噛んじゃダメだよねー。そうだよねー。来ないかな。あ、もうそろそろ時間かな。来ないかな。誰か、モリさん行く。おお。挑戦するね。挑戦します。ヒップさんがいいんじゃない。おお。あ、ヒップさん番号わからんな。あ、俺もわからんな。はい、ヒープーさん、ヒープーさん本当に来そうだな。でも本当に来てほしくはないんだけど。じゃあ本当に来たらちょっとこっちがすいませんってなるから、はい、うん、そう本当には来てほしくないんだよな、うん、誰か、あ、来た、誰がいい。あ、チョメ。あ、チョメ、チョメも来そうだな。チョメに電話してみますか。じゃあチョメのすけさんはいろいろ聞いてるらしいですね、うん、ラジオ全体的に。ああ、そうなの。そう、自分たちがやってる、うんうんうん、ベンビーさんとのツイキャスもよく聞いてくれてるんですよ。あら、そうなんだ。そう、岸本面白いなーってから、こういう時だけ面白いなーってから、ベンビーさんといる時は生き生きしてるなーって、うんうん、誰といる時生き生きしてないの。
誰といないいるときは、うん、日々ちゃんといるときは生き生きしてないなっていう、まあ、あれそのまんまできたからあれあれちょめがいないなあ、うとちゃん出ましたね。どうかな、逆にもう糸満ぐらいに今いる人からね、20分とか40分ぐらいだったらつくでしょ。うん、今ギリぐらいか。じゃあでもそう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 、でもう来たら終わりっていうのが一番いいけど、ね、うん、おかけましたよ、た、はい、うとちゃん出るかな、出てほしいな、バイク乗ってる可能性あるな、あの人、うん、弱い、俺みたいな弱い人には強いんですよ。強いよねそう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 デコリンさんとかだけど日々ちゃんとか先輩にはデージ弱いんだよな、ね、あー出ないか、出ないか、バイク乗ってる可能性あるなバイク乗ってるんだ、車のイメージだったな。モーリーさん、サーネーさんかモーリーさん行きたいな。じゃあ、どうせならね、せめてサーネーさん行けます、攻める、攻めます、モーリーさんも攻めてる、モーリーさん行こう、モーリーさん行く先輩に電話かけて何か持ってきてもらっていいですかってこれいいのかな、これ失礼で一応すいません、ちょっとお腹空いたんで何か持ってきてもらっていいのかなこれ。じゃあ自分はお酒持ってきてもらおう、うん、あれモーリーさんモーリーさん出ないな、出ない、うん、じゃあサネさん、デンミさん、あれでやればいいのか。なんかお前俺のなんか悪口をなんか後輩から集めてたらしいな、そういえば。あ、死に集めたんだけど。死に集めたの、集まったけど、うん、もう結局、うん、あの固まったのが、うん、みんな言うけど、うんうん、うざいってヒビちゃんはうざいって、死に悪口やし、違う違う違う本当に、うん、もうみんな団結してた、うざい、うざい、うざいで、もう満場一致。そうだから俺昨日お酒飲みながらいろいろやってて、もううざいのところに二重丸つけてたもん俺、もうこれだと思ってだけど本当にうざいさ、もうトータルうざいんだ。そうそうそう、もういろんな意見があったけどもトータルうざいだって後輩のさ、財布とか隠したりとか、うん、あちょっとモーリーさんに電話かけてます、うん、まあ、うざい話後でちょっとやっていきたいと思います、ね、はい、森さんね、取るかな、取ってほしいですね、先輩になんか買ってこい、失礼だよ、失礼だな、デージ失礼なこと、取らんかな、仕事中かな、忙しいですからね、お疲れっす、お疲れっす、お疲れっす、ごめんなさい。何してるんですか森さん、え何してるんですか、なんで、あ、ちょっとな何してるのかなと思って、いや、はい、今準備、あ、何の準備ですか、お面白い、トータルの準備よ、トータルの準備さ、面白いこと言ってもいいですし何の準備ですか、トータルの準備さ、何かしらの準備さ、例えば一つもらっていいですか、一つもらっていいですか、そのトータル、例えばもらっていいですか、面白いさ、はい、はい、何が入るよ本当に聞こえないの、何、はい、お、お、面白さ、あ、面白さの準備、面白さの準備を何が問いかけるな、はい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 、ちょっとじゃあ一つ聞かせてもらっていいですか、なんか逆的なやつそんなのやってないいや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 、人に見せるために、何回もやってないよ、いやいや、人に見せるためにやっぱり準備はするんですよね、人に見せることをこんな時隠してやってないどういう意味が分かんないです、森さんすいません、ちょっとよく分かんないですけど、いや、よく分からない、こっちもよく分からない、今仕事中ですか、なだから今準備中、準備中、トータルで準備中あ、どこいます、ちなみに、なんでそれいやいや、どこにいます、那覇います、那覇、ちなみに那覇、あ、どこに、違う違う、毛利さん、こんなに会話できない人だったっけ、毛利さん、おうち、あ、おうち遠いな、今ちょっとラジオしてまして、はい、聞いてるかどうかわからないんですけど、あのちょっと聞いてる、ずっと聞いてるよ、ラジオは、あ、聞いてました、うん、あのお腹すいたんでなんか毛利さんに買ってきてと思って電話したんですけど、うん、それはもう買ってあるよあ、何買いました、全然ボケていいんで、ボケていいですよ、あれだ、フレンチトーストさ、あー、どうですどうです、調子は調子はどうです調子はどう、焼き加減どうです、良くないさ、調子はや焼き加減どうです、焼き加減は良くないよ毛利さん家か、じゃあ来れないな、毛利さん岸本もいるんですけど、
お前とは喋らないお前とはプラスにならないいやいやいや、いいじゃないですか、森さん行くか、じゃあすいません、はいはいはい、あ、逆だ、森さん逆がないとちょっとすいません、森さん、いいですか大城さんが、うん、俺僕じゃないですよ言ってるの大城さんがやっぱギャグがないと締めることができない、わかるよ大城さんは俺のこと、はい、ギャグのことギャグさっきジャリスケにも電話してちょっとギャグもらったんで、ちょっと先輩の毛利さんからも一ついただけたらなと思うんですけど、よろしいですよね、すいません、お願いします、申し訳ないです、わかりました、はい、位置についてよークシャテリアは、これ聞いたことない、これ200回ぐらい聞いたことあるんで、ちょっといつもこれですよね、これちょっとごめんなさい、200回ぐらい聞いてるんで、こんなもんだよ、ギャグって、いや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 、聞いたことあるやつだよ、大体ギャグは、あ、どんどん味が染みてくるんですね、毎回新しいの聞いてた、おかしいだろ、あー、なるほどですね、なるほどですね、わかりました、名刺としない、はいはい、ピト、デイジ失礼、途中で切るってやるけ、喋ってたよ、まだあっち、誰かに会いたいな、会いたいな、岸本と二人嫌だ、やっぱりなんでよ、ヒープーさん行こう、ヒープーさん番号知らないお前ヒープーさん番号分からないよ、番号分からんか、消したもん、サネさん行こう、一回サネさん中にいそうだな、よしサネさん行っていいですか、大城さん、はい、サネさん、あ、ありましたね、ポチッとな、お、これ探しやすいなこれ見ても、ま、待ち受けというかサーネさんのふざけてるふざけてるんだよ言えないけどね、あてっせー、 お疲れ様です、お疲れ様です、何してるんですか、お疲れ様です、あれこれ気づいてるなお疲れ様あれこれ聞いてるな、おっ聞いてました？あ？あ、き、あのラジオ、ラジオだろ？はい、聞いてました？おー、聞いてるよ。あ、あ、じゃあすいません、話早いですね。お願いします。よろしくお願いします。ごめんごめん、何も、ごめん。はい。聞いてない聞いてない。いや、なんか食べ物持ってきてください。ああ。はい。いいですか？オッケー。絶対来ない絶対来ないやつやしOKE じゃないよ、 LINEPay でお金をいやいいよやすいません、隣に、はい、岸本もいるんですけど、今春の 20% 還元とかやってるからさいやいいよや、細かい情報はいいんですよあなた、えそうですよ、ああいうの駆使してからさ、すいません、どこいるんですか、生活を豊かにしていく、全然人の話聞かんやし生活を豊かにじゃないわよ、ね、どこいるんですか、ちなみに今南城市よ、あーじゃあ無理だ、いや南城市じゃなかったら言ってたけどな、ですね、どうです最近最近どうです何がよサネさん最近どうですごめんなさい、絶好調よ、あ、ほんですかどんな感じでいいよやもうサネさん、じゃあもう来れないんですよね、これないな、ごめんな、あ、じゃあすいません、俺これそうな候補に上がってたんだあれ俺何人目だば、俺3人目です、はい、サネさん3人目で俺来るんだ、そうですよ、南城市うろちょろしてる人になんかサネさん中のイメージがあるからな、あ、いないんすね、あ、いない、ごめんな、わかりました、じゃあ最後にギャグ、サネは大丈夫、あ、サネは出た、孫孫は大丈夫ってそれでは CM ですって言って、あ、孫は大丈夫、優しいな皆さんね、ひげ伸びてる大城さん、基本的に伸びてますね、伸びてる、結構の嬉しいな、伸び盛りです、嬉しいな、嬉しいながそういうもんじゃないだろう、この人適当だな本当にじゃあサネさんすいません、一旦 CM です、一旦 CM です、いただいてよろしいですか、うん、よろしく言っといて話全然聞いてないはい、すいません、あたす、ありがとうございます、おいす、全然人の話しかあの人もボケようするし俺もボケようするしはい、30分になっちゃいましたので、じゃあ、はい、一旦 CM です、どうぞ、この番組は良い品をいつも安くビッグワンの提供でお届けします、
はいどうもリップサービスです。江森さん今日も顔が大きいですね。いや誰の顔がビッグワンの店舗みたいに大きいよお前。良い品たくさん並べたろか。お今日も滑り知らず。当たり前やお前、滑っていいのは驚くほどくっつかないセラフィットだけやで。今日も報復絶倒間違いなし。え絶倒ってお客さん倒しちゃうんですか。そうそうそう、笑いすぎて倒れてそのままワンダーコアで腹筋ってバカ。良い品をいつも安くビッグワン。ただいま。オリジンアワー、オリジンチャンプルーは平日午後5時から7時まで毎日オンエア。沖江通りのスタジオ観覧も大歓迎。ツイキャス、ポッドキャスティングならいつでもどこでも。 YouTube、ユーストリームから動くオリジンメンバーもチェックしてね。何かを待つかのように。どうぞ、エモリ行く次。もういいよ。あ、じゃあ誰に電話してほしいかも。となりましょうね。はい。じゃあまず、メール来ております。ありがとうございます。ね、おすべり大学首席の、はい、首席だったんだお前。首席です。トップ。トップです、はい、岸本氏に大喜利のお題をくださいということでね、はい、来ておりますよ。はい、はい、こんな沖縄料理屋は嫌だ。すいません、こんな沖縄料理屋は嫌だですね、来てますけど。はい、行きましょう。あ、出ました。出ました。よろしくお願いいたします。それでは行きましょう。こんな沖縄料理屋は嫌だ。キッチンが燃えている。ありがとうございます。さすがっすね。首席ですから。首席？首席幹部ですよ。大学、大学院？院、大学、大学院、大学、もう一番最高クラス。最高クラス首席、すごいですね。そうですよ。ありがとうございます。どんどん来ております。はい、はい、沖縄の伝統工芸といえば組踊りとエイサーとあと一つは何というお題が来てるんですけども、これいけますか。なかなか難しいですか、はい、やっぱ滑るのって。いやいやいや、簡単ですよ。あ、簡単、うん、簡単だから滑る場合は。簡単に考えるから滑る場合。いや、いや主席だから。主席だから。あ、もう脳がすごいんだもん。そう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 、滑る天才だから。そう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 、受けることもできる。一応受けることもできるよ。あ、じゃあ一回受けもらっていい。あ、いいよいいよ。ごめんね。じゃあ行きましょう。沖縄の伝統工芸といえば組踊りとエイサーとあと一つは何。花を植える。これ受けるやつ。やっぱすごいっすね。あ、やっぱ歴が違う。やっぱ歴が違うな。歴が違う。滑ってきた数が違う。そう、数が違うからもうどんどんやっぱそっち方向に行ってしまうんでしょうね。滑りたくなっていくんでしょうね。う、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。あ、ありがとうございます。来ております。あ、すいませんね、今のがラジオネーム整理整頓さんからいただきました。ありがとうございます。初めましてですかね。はい、ちょっと噛みそうになりました、すいません。言わんでいい、はい。続きましてラジオネーム大阪のおばちゃんさん、聞いてますよいつも。 ありがとうございます。ありがとうございます。おばちゃんさん、いつも出ても自分たち初めてですけどね。あ、違う、しんとすけのラジオ。しんとすけ。そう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 、リスナー仲間なの。そう、リスナー仲間ですからね。どんどん仲良くしていきましょう。さあ、それではいきましょう。はい、内な口で早口言葉を作ってください。お、新しいタイプです。おお、はい、いける、これは死に滑ることできそうだな。もうなんか雷が落ちるぐらい滑ること。雷落ちるぐらいはやめてよ、ちょっと。よろしくよ。はいはい。あ、いけた、ごめんなさい。いけます、いけますよ、なんともいけますよ。はいはいはい、いけますよ。はい、飛びます飛びますみたいな。いけますよ、いけますよ。はい、はい、いきましょう。いきます。うちの口で早口言葉を作ってください。ぬそがなそがそうそが。すげえ。すげえな。もうすごいでしょ。ちょっと鳥肌立ったでしょ。これが違うわけ。人と違うな。違う、天才だな。そうですよ。マジで嫌だお前。あの一回入れば俺なんかところ。首席はもう入れるよ。大学に。いい、なんかもういいよ、この回はいいよ。なんかどんどんドツボにはまっていきそう。なんかもういいですからね。はい、了解です。はい、はい、誰にかけてほしいとかあるかな。はい、おお、うん、じゃあその間にちょっとヘビちゃんのうざい話で、はい、
もう本当にうざくて、まあ、前回も話したけども、うんうん、ひびちゃんとネタ合わせするとき、自分がひびちゃんのお家に車で行くわけですよ、うん、でひびちゃんが自分の車来るんですけど、うん、その時に自分の車に粗大ごみを置いていくんですよ、うん、俺これ本当に衝撃的でもうやばい、もう本当にうっざい、あれやばいよな、あれ1回じゃないっすよ、もう 3,4 回立て続けに来るからゴミ袋第4だからなそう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 、ゴミ袋第4個だからな、そう、あ、なんか買ってもうるさいし、はいはい、サーネーさんから本当にギフトが届きました、おーサーネーさんありがとうございますありがとうございます、気使わしたんなら先輩に俺に来てない、ヒープーさん行きたいな、ヒープーさん番号わからないか、誰がいいかな、じゃあブーブーさんとか行く、あでもラジオやってる人はいいか、あいいっすね、うん、あとね、まあ、うざいというか自分オリジン入って、はいはい、一番最初に嫌いになったのがひびちゃんなんですよね、ずっと言うよねそれで、なんでかっていうと当時の事務所って、うん、まあワンルームではないけど、うん、まあ階段上がりまして、あのドアとかがなくてそのまま稽古場なんですよね、うんうん、でその稽古場の真ん中で、うん、なんかからじの長い人が、うん、タオルかぶって堂々とシャドーピッチングしてて、あもうそれ見た瞬間うわこいつ嫌いだわと思って、ワニ先生行こうかじゃあ俺の話は聞いてなかったごめん、ま、俺の話聞いて、あいや万代さんからも来てる嬉しい、あじゃあその次に行きます、メール、ね、ワニ先生かエモリか誰かに行こうね、はい、はい、ベンビーさんもいいな、はい、ありがとうございます。ラジオネーム、万代でーす。ありがとうございます。ありがとうございます。ひびちゃんさんは、久しぶりのラジオですね。緊張してませんか？めっちゃしてますね。はい、岸本さん、いろんな意味で緊張してそうですね。はい。お二人とも最後まで放送頑張ってください。追伸、ケーキの差し入れをしてます。食べてください的なことを書いてますが、漢字が読めません、僕。すいません。はい。ではでは、ということです。ありがとうございます。ありがとうございます。あ、ケーキ。わかり、あ、英気を養う、わかってんだろ、やめちゃじゃないよ、ありがとうございます、美味しそう、おっしゃで、はい、ちなみに最近聞いた、ちょっと回さないで、ちょっと自分のところで、はい、美味しそう、見てください、はい、美味しそう、美味しそうね、ありがたいね、万代さん、本当に給料入ったのかな、ありがとうございます、言わんていいよやそれ、いや、こういうくだりもあるんですよ、だから、うん、クイズちょっといいですか、ちょっと最近聞いたクイズなんですけども、もうちょっと今ぐらいに電話しないともう来れないよ、本当に20分ぐらいじゃない、オッケー分かった、行く、こちら行きましょう、誰ですか、ちょっと電話かける、お来た、おお行きましょう、僕から行くの、あ、まあいいかいいか、僕から行こうか、はい、あ、行きますか、はい、うん、来ました、いいよ、行っていいのかな、番号もじゃあ、ね、ついでに行っていいですか、うん、いやダメダメ、番号もみんな知りたいと思うから、大城さんの携帯から、僕のから行くの嫌だわ、ちょっとさあ、後でお詫びの電話しないといけないじゃん誰でしょうか、すごいな、まあ先ほど言いましたけどもね、まあ大体わかるでしょう、はい、ヒープーさんに電話してます、出るかな、忙しいからな、いやだけど大城さんの携帯だったら、うん、なんかしたことないよ、でも電話、電話番号聞いてしないみたいなね、そういうのありますからね、1回2回、あ、出ないか、出ないか、あ、その間にウトちゃんから電話来たのでウトちゃんにしましょう、おー、いや、ヒープーさん出ないな、ヒープーさん折り返し来たら、来たら僕に渡してください、はい、はい、おちょくりますので失礼だよ、おかしいだろダメダメ、おちょくるのはダメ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 って何ダメやしキラキラやし、あーでもウトちゃん面白くないな、先輩がいいんだよなこういう時はせっかく電話くれたのにかわいそうこういう時はねやっぱ先輩がいいんだよな、まあ先輩ね、秋山さん行こうかな、あー秋山さんはねもう、うん、しょっちゅうやってるからいたずら電話秋山夜中3時頃に死にブチ切れられるっていう、ね、次の日秋山さん行ってじゃあエモリぐらい行って終わりにするか電話は、そうですね、ヒープーさん取らないのか、最後来たら嬉しいけどね、滑ってるなヒープーさん、滑ってないこっちが滑ってる、俺たちか、うん、俺たちで滑ってるな、ね、申し訳ない、秋山さん、ひとみさんも取らんな、代表行こう、おーいいよいいよ、代表は絶対電話取るからな、代表は取らんよ、
あ、そうか。代表にスポンサー代払わんといけんからな。いやちょっとさ。あ、それも込み込みでいくか。代表。あ、代表絶対取るから。代表にも死に板伝して死に怒られたな。夜中からやらな。30歳のいい大人が死に怒られた。俺も言われたな。電話するんだよ、したくなるんだよ。そう、非通知で、しかも、非通知でやってバレてから死に怒られた。失礼せよや。代表は中にいるでしょ多分ね。いや、南城市にいるよ。南城市にいるかな。うん、あの人どこだったっけ。もう住所全部言うか。代表は取るよ。代表のあの携帯の音死にうるさい。あ、もしもし。あ、てっせー。はい、疲れた。お疲れ様で。何してます。代表。あ、何してます。はい、怖い。給料計算。あ、そうなんですか。あ、じゃあ事務所ですか。うん。あの、今ちょっと お腹空いてるんですよ。うん。あの、なのでちょっと持ってきてくれないかなと思った。あの、何か。パンでもお前ラジオかなんかかな。バレた。あ、いや、バレた。そうなんですよ、今ちょっと FM の派でちょっとラジオしてまして。だよね。はい、あのちょっとお腹空いたんで、あの代表になんか買ってきてもらおうかなと思って。じゃあ大城熊さんにお願いして。ダメですか代表。うん、ダメダメ。あ、お願いしますよ。お願いします。いや、持って行ってもいいけど、はい、もう給料再来週になるけどいいか。いいっすよ。ないない、僕と岸本ないんで、多分ないんで、全然差し障りがないです。はい、うん、はいはい、じゃあね、バイバイ。あと代表すいません。あ、切られた。よしよし、これ代表ちょっと怒ってたな。あぶねー。もうだけどどっちみち怒られるんだけどね。俺挑戦者だわけ、死に。もう一回代表にやるっていうのもあるよ。これはダメ。これはさすがに代表。俺死に挑戦者だわけ。これ3回ぐらいやったら代表死に切れる。いや、次でも結構なものだと思う。結構なもんだな。もう給料計算してる時に代表には絡むなって先輩にめっちゃ言われてたからな。あの人ね、怒るわけよ。もうめっちゃ機嫌悪いからな。あ、です。あ、そういうことか。ああ。もう一回行こうかな。すごいな。もう一回だけ。もう一回行ってみよう。デジ怖い。お互い怒られるよ。いやだ。そうね。うん、うん、僕も電話しよう。もうやめてもいいしね。怒られて。デジ怖い。デジ、もしもし。もしもし。いや、ダメっすかやっぱり。岸本いる？岸本いますよ。いや、いないっすよ。岸本いないっすよ。岸本います。はい。スポンサーの。どうしました？スポンサーかな。そうだね、借金3万円あるんで。代表、ちょっと盛りましたでしょ。盛りましたでしょってなんだばや。ちょっと芸人っぽく持ってますよ。代表、ちょっと全然払ってないんですかやっぱり。うん、払ってないね。一応頑張ってるんです。全体的にいいんだね。あのじゃあ、あなた払うんで、あのなんか持ってきたものですかやっぱり。じゃあ3万円用意しとく。嘘です、すいません。はい、週明けにちゃんと持ってきます。はい、週明けね。週明け、ちょっと母親と喧嘩しました。はい。うん、すいません、代表。はい、それでは。ありがとうございます。はい、すいません、ありがとうございます。わざわざありがとうございました。失礼します。やっぱバレてたんだな。機嫌悪いな。機嫌悪い。あぶねえ。もっかいって言うのもある。ああ、もうダメ。もうダメ。これ以上はダメ。もっかいって言うのもあるよ。これは死に変な汗出てきたな。ワンコールするじゃん。ワン切りするか。これでかかってくるかって。ワン切りするか。ワン切り。さすがにダメだな。でもな。さすがにちょっと大人としてダメだな、これはな。代表だし。代表だし。だいたい先輩だし。そうそうそう。ね、年上だからね。はい。ラス1、誰かいないかな。ヒープーさんからは来ないから。ヒープーさん来ない、うん、もうラス1行きますよ、もうそろそろ。はい、あのえ、なんかめっちゃ来てる。あ、嬉しい、メールが。あ、だったらメール消化していく。消化したら間違いじゃない。消化だ、間違った。あの野球のね、消化試合とちょっと感じ重なってしまって、ご紹介していきましょうか。
結構来てるよ。あ、来てるけどこれ全部違う人かな、わかんない。いいよ、結構来てることにしよう、うん、結構来てること人気ということにしようか。人気ということに、はい、はい、わかりました。はい、ラス1だ、誰かいない、誰か行く、ヒープさんが電話くれたらいいな、来てほしいな、待ってよ、俺携帯、誰がいいかな、もうワニ先生は面白いことになるのそうだからなエモリ行くか、行こう、エモリにも結構やってますからね、いたずら電話、うん、ランニングしながらとかお前にもやったな、あれなんでランニングしながら、うん、あの自分に板伝するんですよ岸本岸本つってじゃあもうランニングしながらもうなんかボケたくなるわけ、もう抑えられないわけ、ボケたいのが、だからもう電話してごめん、ギーマンにもやったことあるけどギーマンごめんな、ちょっとボケさせてっつって10分ぐらいランニングしながらボケるとかありましたけどね、はい、あれダメだよ、あれエモリ取らんかな、エモリよ取らんくなってるわけよ、あーもう大体分かってるんだよ、ひびちゃんも、そうね、はい、あ、取った、はい、もしもし、もしもし、もしもし、あ、お疲れっす、はいはい、何してんの、今から打ち合わせやで、え、なんの、あ、ボケてもいいけどさ、披露宴の、うん、披露宴のだよ、披露宴じゃなかった場合はどんな打ち合わせ、え、ちょっと何何の要件何してるのかなと、あ、あの遊びに行こういや行かないな、ごめんな、いい滑り台があるわけよあ、うん、オッケーオッケー、なんでなんで、あの、いい滑り台がいたもんにあるから一緒に滑らないかなと思って、うん、大丈夫、ありがとう、切るね、ちょっと、え、本当に打ち合わせ、なになに、あ、な、何時から打ち合わせ、7時からだね、あー、じゃあ来れないのか、今、あ、そうだよ、お前なんかのラジオだよ、これ、あ、そうだよ岸本もいるよ、うん、お前なんかのラジオの やつやってるわけよセアロ街でいくらぐらい儲かってんの聞かしてよ、あ、ボケてもいいけどいくら、そういうことか、あの一応ボケてもいいよ、俺の友達で、うん、オリジンアワー聞いてる人いるんだけど、うんうんうん、あのココリッチのオリジンアワー聞いてるけどこの二人怖いって言って全然怖くないよ、心ってごめんごめん、心ってあ、全然怖くない、あ、全然怖くないよ、俺も実際、あ、全然怖くないよあなんでこのキャラ俺まず怖いって何が怖いの何が怖いの、うん、切っていいごめんあのエモリごめんあのなんか持ってきてえいい持ってきてね本当にねひびちゃんね、うん、そのノリ評判悪いよお前無茶なこと言って答えへんやつは芸人としてどうかと思うみたいな空気出すの、本当評判悪いよそれ聞いてる、うん、それさっきも聞いたし岸本からね、うん、お前のカリスマ性では今補えんぐらいの評判悪くなってるからあ僕のぼちぼち考えた方がいい段階かもしれない仮のスマね、うん、カリスマとね、うん、であのよく聞いたらよお前の仮のスマとか全然面白くないよあーよく聞いたらね、うん、はいはいはい一旦ねあの、うん、オッケーオッケーじゃあ切るねいかなかんかごめんエモリじゃあギャグ最後にごめんね、うん、やらへん絶対やらへんじゃあでもみんなやってるからサーネンさんもやってたし、うんうん、じゃあみんなやっててもモーリーさんもやってたし、じゃあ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 俺はやらんあ逆にねやらないという、うん、ギャグとかじゃなくて、はいはい、普通にやらんもう俺オリジンアワーやちょっと盛り上げたいとかそういう気持ちもうないから今怒ってる怒ってるか怒ってないかもしくはあと一つ何かちょうだい怒ってるのか怒ってないのかあと一つ何かちょうだい切られたやられた代表より切れてるよし代表より切れてたエモリと下里は切れるの本当に、下里もなんか嫌ななんか感じになるの、重い空気になって終わるの毎回そういうのがいろんな先輩に電話するのが怖いってことあ怖いなんかうざいあうざいか、うん、あひびちゃんだあ, ありがとうございますじゃあメール紹介していきますヒープーさんから来たらね嬉しいけどねはい、じゃあメール紹介していきたいと思いますはい、はい、ちゃんひびさん岸本さんこんにちはこんにちはFM 那覇で見学中のモンパの4さんああ
あ、違う本当、聞いてますいつもリスナー仲間です。リスナー仲間あ、聞いてますよ、ありがとうございます、水曜ぜひよろしくお願いします。本当に申し訳ございません。はい、約3年、3年ぶりに、那覇に来たらちょうどココロッチのオリジンアワー、ひびちゃんファンの私めっちゃラッキー。本当っすか。もうこういうことを言ってくれないんだよな、みんな。え、俺はファンですとか。ちょちょ、ひびちゃんはいいさ、今ファンって言われたから。俺はなん、どう、そ、そっからどうやって笑いに持っていこうとしているの。ね、俺も言われたいさ、うん、ファンって。すごいおすべりだな。だから大学院大学、すごい棟梁だから。棟梁とはまた違うだろ。主席の主席棟梁だから。すごいね。初めて聞いた。そういう場所じゃないから大学は。はい、ほんと、来週からもココロッチのオリジンアワーだといいのにな。そうですね、ありがとうございます。モンパさんだったんだ。 ありがとうございます。あとで写真撮らせてください。逆にね、あ、そうですか。すごいラジオ聞いてるよね、いろいろ。お、ま、いや、もう2つしか聞いてない。俺は、あ、そうなんだ。水曜オリジンアワーか爆笑問題カウボーイ。どっちか。本当にたまにどっちか飽きるわけ。どっちかの比重が高くなるけど、まあ基本シーソーゲームしてますね。はい、あ、ありがとうございます。はい、メール行きたいと思います。たくさんありがとうございます。ラジオネームカーボンギアさんからいただきました。はい、こんばんは、響さん、岸本さん、妙な色気の響さん。また響さんが出てきた。久しぶりの久々のオリジンアワー、お帰りなさい。以前水曜オリジン毎ん水曜オリジン毎週楽しく聞いてましたよ。 ありがとうございます。世界一優しいお母さんの話や、フィンランドから来た、人のイソイソーロー、あ、イソーロー、AV の師匠など懐かしいなの話など、面白く聞いてました。またレギュラーでラジオやってください。僕が決めることじゃないんでね。ごめんなさいね、その気持ちは山々なんですけども、申し訳ございません。ありがとうございます。そうですね、懐かしい。なんかひびちゃん、あれ文章読むの上手くなった。もうゆっくり読むことにしたもん。噛まないように。デージ上手くなって上手なってるよ。一応上手なってるか。上手なってる。誰が言ってるわよ。よし。ねえ。終わる。ねえ。最後なんかある？最後。あ、ありがとうございますね。優しいお母さんの話も。優しいお母さんがなんで岸本くんのコンビ組んだのって言ってた。これはね。お母さんよくわかんない。なんでって。いい意味で悪い意味で。いや悪い意味で。いやいや。なんでよや、俺デージいい意味と思ってたの。おすべりさんですからね、本当に。そういう人もいるでしょ。ありがとうございます。楽しかったな。怖かったな。怖かった。確かに怖かった。いつものちゃんひびを見せただけだから。見た目にしてちょっと噛んで。飲んでない時のちゃんひびだ。飲んでもやるからな。でもな。岸本はでも切らんよな。何が？あの俺がいたずら電話しても、もう切らない。だって切ったら怒るもん。怒るのか。なんで翌日もそうだけど、なんで解散ばって。なんで返信を解散っつって、うん、ちょ、もうこっちからしたら飲んでるから解散やしって感じなんだけど。つばのもタイミングな。もう怒るからもう解散、あ、そういうことですか。はい、申し訳ないですね、はい、いろいろ迷惑かけておりますけども、はい、みんなにね、はい、なんですかこれ。来週からはラムちゃんに戻るのかな。来週は、うん、あ、そっか、誰だったっけ、浮船さんだったかな。浮船くさんですよ。もう聞いてみてくださいよ。はい、ね、なんか言い残したこととか、なんか笑わし残したこととかありますか。大丈夫ですか。あのね、もう時間大丈夫ですか。あと5、6本あるでしょ。5、6本ある、うん、あの最近ね、あの高速道路乗ってたんですよ。この話聞いたけど、やらん方がいいぜ。じゃ言わんけ俺に。言わんけじゃない。何かとか言わんけ。一応、まあ、高速道路乗ってたんですよ。これフォローが大変なんだよな。前にトラックが前の車トラックだったんですけど、50キロぐらいだったんですよ、うん、で自分もあのちょっと別に追い越しとかしないんで普通に走ってたら、うん、トラックに、うん、あのゆっくり走りますので、あの追い越して結構ですって書かれてたんですよ、うん、でそのトラックがあの高速道路降りよったんですよ、うんう
でそしたら前に車がいたんですけど、この前の車が遅かったんですよ。だからそこそこトラックじゃないっていう。トラックが遅いわけじゃなくて前の車が安全運転してたっていう。もうやだー、解散したい。お前が辞めたいって言えばいいんだよ。そしたらすんなり俺解散できるんだから。俺きっかけなんだ。すんなり辞めてから俺ラムちゃんと組めるんだ。じゃあ俺絶対言わんこ。絶対言わんこ。俺よろしくお願いしますよ。本当に、ね、すいません、ありがとうございます。メールも本当にねたくさんいただきましてありがとうございました。はい、モンパさんも後で写真撮りましょう。よろしくお願いいたします。もう終わっていいのかな。はい、終わっていいのか。終わっていい、はい、誰かにやるか最後。最後いっちゃいます。もういい、やらない。もう終わっていい。時間ギリ、はい、もうギリすぎるか。はい、わかりました。ありがとうございます。ありがとうございました。はい、板電来てもね撮ってください皆様。トライぜひ夜、あ、なんか来た、違うか。はい、あ、来た。オリアは今日はとっても楽しい時間でした。マジで、これがマジでこれが、何でしょう。ああ、食安さん聞いてますよ。食安さんもリスナー仲間か。リスナーか、リスナーか。うん、解散しないでねと来ております。ありがとうございます。ね、水曜オリジンアワーをよろしくお願いします。お願いします。はい、本日の相手はチャンヒビと、岸本でした。ここロッチでした。ありがとうございます。グダグダで、すいません。